無能の派遣が正社員に指図してるんじゃねえよ。お前みたいなクズ、もうお払い箱なんだよ。とっとと帰れ帰れ。俺をビンタした正社員の安藤さんはそう怒鳴った。殴られた方に痛みを感じながら、俺は彼を睨みつけた。俺の名前は高橋浩二、27歳で派遣の仕事をしている。俺の派遣先は有名な通販サイトの自社工場。毎日何万個もある荷物の運搬や検品、梱包などが主な仕事だった。俺が割り振られた倉庫で働いているのはみんな派遣社員で、正社員は監督する立場の人間が一人いるだけだった。だけどその一人が大変問題のある人物だったのだ。彼は安藤さんといい、30代後半くらいの男性。何でもこの大会社の役員の息子らしく、コネで入社したらしい。だけど入社はしたものの、ドラ息子である彼は全く仕事ができず、最初は営業や企画、開発などに所属していたらしいが、すぐに外されてしまったようだ。出世コースから外れた彼はいろいろな部署をたらい回しにされた挙句に、俺たちの働く倉庫の監督に落ち着いたということだった。彼が出世コースから外れた理由は、様子を見ているとすぐに分かった。一つ目の理由はコミュニケーションの問題。たく、派遣なんていつ首切られても文句言えないのによくやるよな。ま、底辺だから仕事も選べなかったのか。かわいそうなやつら。彼は弱い者をいびるのが趣味なようで、派遣社員に対してよく嫌味を言った。俺が派遣されてきたのは数ヶ月前からだが、その間にも彼の口の悪さに嫌になって何人かが辞めたり、派遣先を変更してもらったりしていた。そもそも派遣といっても立場はそれぞれ。勉強するために働いている人、社会復帰の練習として働いている人、育児や介護と両立するために働いている人、未経験の職種に興味があり、業界を知るために働いている人。境遇は様々だ。派遣イコール底辺なわけじゃない。それぞれが自分に合った生き方を選択しているのに、傲慢な彼には到底理解できないようだった。彼の固定観念である負け組のイメージを押し付けて勝手に笑っている安藤さんの姿を見て、逆に俺は哀れさを感じてしまった。彼が出世コースを外れた2つ目の理由はサボりだ。彼はスマホを片時も離さない人だった。出勤時や休憩時間だけではない。仕事中もずっとスマホを手から離さないのだ。何をやっているのか知らないが、俺がハンコをもらいに行った時も、お前が適当に押しとけなんて言ってハンコを投げても、スマホをいじったまま顔を見ようともしない。それだけじゃなく、現場の状況を報告した時もスマホをいじってばかりいるので、聞いているかいないのか判然としないことがよくあった。なのでこちら側がきちんと報告した気になっていても、後から俺はそんな話は聞いてないぞ。勝手に決めてんじゃねえ、この無能派遣。なんて怒り始めることがしょっちゅうだ。こんなひどい安藤さんに振り回されて、数週間のうちにまた数人が辞めていった。ただでさえ人数がギリギリだった俺たちの担当倉庫は、ついに日々のシフトに困るくらいカツカツな状態になっていた。そんなある日、ある事件が起こったのだ。その日俺は午後から勤務で、昼過ぎに工場に到着した。着替えて倉庫に入ると、こんな声が聞こえてきた。おい川口、お前高卒の派遣らしいじゃん。人生終わってんな。お前みたいな底辺、他の会社じゃ雇ってくれないぜ。ここを辞めさせられたら困るだろ。だったら俺が言った通りにしろ。そう言って安藤さんは新人の川口くんのことをせき立てている。川口くんは先月入ったばかりで、年は20代前半。いつも事務所でスマホいじりばかりしている安藤さんが荷材置き場まで出てきて指示を出しているのを見て、どういう風の吹き回しだろうと思っていた。興味本位で彼の言葉をこっそり聞いていると、俺が言うように運転すれば簡単だからさ、やってみろよ。男を見せろ。どうやら安藤さんは
川口くんに荷物を運ぶフォークリフトの運転をさせようとしているらしい。だけど川口くんはまだフォークリフトの運転免許は持っていない。正社員である安藤さんはそのことを知っているはずなのに、何をしているんだ。見かねた俺は横から歩いて行って口を挟んだ。ダメですよ。彼はまだフォークリフトの技能研修を終了していないじゃないですか。もしフォークリフトが倒れて下敷きになったら命を失うんですよ。安藤さん、あなた正社員でしょ。派遣の我々が安全に仕事ができるように監督する立場の人が事故を促すような行動をしてどうするんですか。危険な状況だったのでつい強めに言ってしまった。相手もカチンときたらしい。俺の言葉を聞くと安藤さんは目をつり上げて、なんだと、派遣のくせに何様のつもりだ。お前ら派遣がちんたら働いているせいで正社員の俺が迷惑をかぶるんだぞ。とっとと荷物を運ばないと配達のトラックが来るまでに間に合わないんだよ。なんて言っている。どうやら荷物の運搬が時間通りに進まずに困っていたらしい。それでしびれを切らして新人で運転免許も持っていない川口くんに無理やりフォークリフトを運転させようとしたみたいだ。いくら忙しくても未経験者にこんな危険行為を促すなんて信じられない。そもそも準備に時間が足りなくなったのは安藤さん自身の裁量が悪いからなのだ。二両の状況に合わせてシフトを組むべきなのに、繁忙期であることも忘れてどうせスマホをいじりながら適当に組んだんだろう。彼が日頃から悪口ばかり言って数人の派遣社員が辞めてしまったことにも原因がある。だから人手が足りなくてこんなことになっているんだ。結局川口くんに無理やり運転させようとしていたフォークリフトは免許を持っている俺が代わりに運転することにして、俺たちは急いで配達トラックが来るまでに荷物の検品と移動を行った。正直普段の3倍は働いただろうか。だけど安藤さんは彼のミスのせいで派遣が振り回され迷惑をかぶっているのにもかかわらず一言も謝ろうとしない。それどころか事務所に戻るとお決まりのデスクで一日中スマホをいじっていたのだ。正直呆れてしまった。だけど大変なのはその後からだった。この日安藤さんに物申したせいで俺は目をつけられてしまったようだ。派遣社員の中でも特にいびられるようになってしまった。出勤すると俺の靴や名札がゴミ箱に捨てられていたり、大事な書類が破かれたり、シャツをコーヒーで汚されたりした。また事あるごとに話しかけてきては嫌味を言ってくる。おい高橋、お前さ、なんで派遣やってんの？派遣なんてお先真っ暗じゃん。今日もまたハンコをもらいに事務所に行くと、彼はニヤニヤと笑いながら聞いてきた。実は前の会社で勤務していた時に体調を壊して退職しまして、だから完全に社会復帰する前の準備段階として派遣を選びました。そう答えると、へえ、でもそれって表向きの言い訳で、本当はさ、責任ある仕事とかが嫌で逃げてんだろ。君あれだろ、自分は派遣で自由だから会社に縛られてる正社員より人生有効活用できててイケてるとか思ってる勘違いくんだろ。いやいや、本当に次の就職のための準備期間なんです。そんなことは思っていないですよ。そう言ったが、いや、お前の顔には正社員に対してマウント取ってるって書いてあるぜ。いや、別にマウントだなんて俺は。なんだかすっかり自分の思い込みで話している安藤さん。俺は戸惑いながらも無視するわけにもいかないので仕方なく会話を続けた。だけどな、本当に人生勝ち組なのは俺みたいに正社員に居座りながら時間を有効活用できる人のことを言うんだよ。ボーナスも社会保障ももらいながら自分の好きなことをする。会社に入ってちょっと要領よくやれば簡単なんだぜ。どうせ派遣なんて40、50になったら切り捨てだろ。お前、老後はホームレスにでも就職すんのか？そう言って嘲笑った。この人は一体どういうつもりなんだ。自分が毎日スマホをいじってのらりくらりと仕事をしていてもなんとかやっていけてるのは派遣社員のおかげなのに。俺が悶々としていると
彼はこう付け加えた。そうだ、お前明日から来なくていい。は？あっけに取られてポカンとしていると、さらにニヤニヤ笑いながら、だからこの間の俺に対する態度が気に入らなかったから、派遣元に連絡して他の派遣に変えてもらうことにしたいよ。要するに派遣切り。残念だったな、ご愁傷様。そう言って勝ち誇ったように言った。俺は目の前が暗くなる。まさかそんな。確かにひどい職場ではあったけど、本人に相談なしに独断で辞めさせるなんて、思ってもみない事態に困惑する。だけど安藤さんはそれ以上俺との話に取り合おうとせず、その日はそれで終わってしまった。結局この日で俺の契約は終了となってしまったようだ。翌日俺は気がついた。昨日退社する時に荷物を一式まとめて帰ったのだけれど、大事なノートを会社に置き忘れたのだ。仕方がない、取りに行くか。会社はもうすぐ朝礼の時間だろう。俺は工場に向かった。更衣室のロッカーを開けると、そこにノートはあった。それを取り上げて工場の建物を出ようとした時のこと。ガシャン。すごい音がした。どうやら隣の倉庫のようだ。何か起こったに違いない。俺が走っていくと、倉庫の床に段ボールが散乱して、その横で安藤さんが川口くんを捕まえて騒いでいた。横には大きなフォークリフトが倒れている。二人の状況を見てすぐに原因が分かった。どうやらパワハラで人を辞めさせまくった安藤さんは荷物の運搬に困り、朝礼前にフォークリフトを自分で操作したらしい。だけどいつも遊んでばかりで久々に運転した彼は操作を誤ったのだ。フォークリフトは停止時にはハンドルコマ、タイヤを基本位置に戻しておくのが常識なのに、彼はそれを怠った。そのために再発進した時タイヤが曲がっていたので、あらぬ方向にいきなり動き出し、近くに積んであった荷物の段ボール群に突っ込んでしまったようだった。しかもぐしゃぐしゃにへこんだ段ボールには大手 PC メーカーのロゴが書かれている。どうやら中身はパソコンだ。箱はいくつかあったけど、どれもめちゃくちゃに壊れているようだった。だけど大変なのはそれだけじゃなかった。だからお前が。安藤さんは川口くんを捕まえてしきりに何か言っている。そんなこと言っても、僕は向こうで朝礼前の体操をしていて、音に驚いてここに来ただけです。フォークリフトの事故とは関係ありません。お前、高卒で派遣だろ。この会社を追い出されたらどうなるかわかんねえだろ。ここは俺に任せて、運転資格未所持のお前が自分の実力を過信して動かしてしまったことにしてくれよ。安藤さんはこんなことをわめいている。なんて非道なんだ。大丈夫だ。俺の親族はこの大企業の役員なんだ。俺が頼み込めばこんなミス帳消しにしてやれる。派遣のお前の首は俺が保証する。だからここはお前がやったってことでな。嫌です。自分がやってもいないことをやったとは言えません。川口くんは困ったように首を振っている。見かねた俺は二人に近づいて声をかけた。安藤さん、あなた社会人としてそんな非常識な行動をして恥ずかしくないんですか？すると安藤さんは俺に気がついてこちらをギロリと睨みつけた。いつもとは比にならないくらい怒っているようだ。なんだ、誰かと思えば派遣切りにあった無能じゃねえか。何しに来たんだ。この後に及んでもお前は俺に盾つきやがって。そう言ってこちらに向かってきたかと思うと、バシッ、頬に激痛が走った。なんとビンタされたのだ。無能の派遣が正社員に指図してるんじゃねえよ。お前みたいなクズ、もうお払い箱なんだよ。とっとと帰れ、帰れ。大声で怒鳴られた。俺は頬の痛みに耐えながら静かに口を開いた。やはりあなたのような危険人物は早く辞めさせないといけないですね。本来でしたら本社に戻って報告してから対応するつもりだったのですが、実際に被害も出てしまったからには
ここで決着をつけましょう。俺は横にある壊れたパソコンと壊れたフォークリフトを見ながら言った。すると、はあ、なんで派遣のお前が俺を辞めさせるんだよ。寝言は寝てから言え、このクズ。そう怒鳴った。だけど、いいえ、立場は俺の方が上ですよ。そう言って俺は彼の前に社員証を突き出す。彼は最初きょとんとしていたが、ゆっくりとその文言を読んだ。本社指導員だと？ぎょっとした表情の安藤さん。俺はそんな彼の様子を気にせず淡々と続けた。本来でしたら本社で人事査定に関する業務をするのが私の仕事なんですが、派遣会社から通報があったために特別に潜入捜査をしていただけなんです。通報？そんな通報なんてされるようなこと俺は起こしてないぜ。彼はこの後に及んでも逃げようとしている。俺が来る前の半年間のうちにフォークリフトが倒れたり荷物が破損する事故が3回発生してますよね。いずれも作業者には怪我はなかったようですが、あなたは自己報告書も出さなかった。疑問に思った派遣社員が辞める前に派遣会社に通報し、我が社の上層部にまで話が回ってきたんです。事故？そんなの俺は知らん。どうせ底辺の派遣社員どもが憂さ晴らしに噂をでっち上げて報告したんだろ。安藤さんはそう言ってしらばっくれている。そんなことないですよ。それにこういう事故が起こった原因は先日の川口くんの件みたいに技能習得が終わっていない人材をあなたが脅して無理やりフォークリフトを運転させたからという話を聞いています。また時間内に終わらなければ給料はなしだなどと恫喝し、派遣社員を不当に扱っている。もう見過ごすことはできません。ちなみに俺が働き始めてからはあなたの勤務態度や派遣社員に対するパワハラを密かに証拠として録画させてもらいました。これでもう逃げることはできません。俺の言葉を聞いて安藤さんはぐぬぬとうなっていたが、くそ。そう言って力なく崩れ落ちた。その時には現場に川口くん以外の派遣社員も集まってきていたのだが、その中で安藤さんは情けなく泣きわめいた。その後、俺は本社の上司に報告書を提出した。安藤さんの運転するフォークリフトが段ボールに突っ込んで破壊したパソコンの件、一日中スマホをいじって仕事をしていなかった件、危険な運転や業務を派遣社員に行わせていた件、これらの違反により彼は懲戒解雇となってしまった。彼自身は自分の親族が役員にいるからまさか自分がクビになることはないと思っていたようだ。しかし実際そんなことはなかった。横柄で仕事のできない彼は親族の間でも厄介者扱いされていたらしいし、今回の事件はさすがに悪質でかばいきれなかったようだ。とうとう親族にも見放されてしまったのだ。だけど仕事を辞めてからが彼の本当の地獄の始まりだった。実は彼はスマホゲーム中毒で毎日会社でもスマホゲームをしていたらしい。彼がプレイしているゲームにはランキングのシステムがあり、彼はそこに自分の名前を載せてマウントを取りたいという一心で仕事を派遣に押し付けて自分はゲームをしていたのだ。そのゲームにつぎ込んだお金はなんと1000万近いという。だけどその浪費はきちんとした正社員の職があり、それなりにボーナスや給料をもらっていたからギリギリ成り立っていただけの話。解雇された彼にその支払いをこなすだけの能力はなかった。会社を辞めた後、スマホゲームのおかげで貯蓄がなかった彼は生活のために借金をしたらしい。またそれだけではなく、ゲーム感覚でオンラインカジノに手を出し失敗。ゲームにつぎ込んだ3倍くらいのお金を借金として背負うことになってしまったそうだ。この調子だと彼は40歳、50歳になった時にはホームレスにでもなっているかもしれない。それから2年後、俺はその後本社に戻り通常の勤務に戻った。そして今年からは人事部の配属だ。最初の仕事は今年の新入社員の入社式だ。入社式が終わりみんなが歓談している中、俺は一人の新入社員に声をかけた。川口くん、
また君に会えるとはな。入社おめでとう。これからもよろしく。高橋さん、派遣の時はありがとうございました。僕の方こそよろしくお願いします。久々に会った川口くんは満面の笑顔で少し大人びた感じになっていた。彼は安藤さんが解雇になった後も派遣として真面目に働き続け、仕事に必要な資格を取得。去年の春に社員登用試験を受験し合格したのだ。晴れて今年からは正社員として入社することになった。桜の季節に再会を喜びつつ、俺たちは固い握手を交わした。